日本東京都渋谷区広尾広尾は東京都渋谷区の町名。現行行政地名は広尾1丁目から広尾5丁目。住居表示実施済み区域。郵便番号は150-0012。東京都渋谷区の南東部に位置している。西は道区、東と南は渋谷川を境界として、道区、恵比寿と東は港区南麻布と、 北は港区西麻布及び南青山と接する。二丁目や三丁目の高台などは東京都内を代表する高級住宅街の一つであるが幹線道路沿いにはオフィスビルや店舗が多く見られる。天元寺交差点付近には在日アメリカ海軍の施設、乳酸農ホテルがある。疲労の工事地価の平均が208万円平方メートルから 現在の八金三丁目付近を望んだところ、橋のたもとに描かれているのは、当時料理自慢として知られたうなぎのかば焼き専門店の狐うなぎ、江戸名所図絵三巻より、広尾もともと広は、問いかごと記され、広大な原野であったという、広言とも呼ばれた。文政から天保年間に描かれた江戸名所図絵では、一面にすすきが広がる景色が描かれている。 すすき、原の橋、渋谷川山下橋には、江戸時代大型の水車が設置され、山下橋の風情と合わせて、これも、江戸名所税に載っている。現在の港区と渋谷区にまたがる、広域地名でもあった。江戸時代初期までは、下渋谷村の一部であったのが、1664年に、町屋の起立が許され渋谷広町が発足。その後、七百十三年に、 江戸町奉行の所管になった際に広尾橋を挟んで、麻布川にも麻布広尾町が発足する。なお渋谷広尾町は、現在の恵比寿駅前と渋谷橋周辺、及び広尾駅周辺に点在していた。1870年、渋谷広尾町は、渋谷広尾町、渋谷上広尾町、渋谷下広尾町に3分割され、翌1871年に、 東京府豊島郡に編入されるが、1878年には、軍区町村編成法施行に伴い、東京府麻布区に編入される。1889年の市政、町村制施行に伴い、渋谷広尾町、渋谷市も広尾町の全域及び渋谷上広尾町と麻布広尾町の一部が、南豊島郡渋谷村に編入され、道村の大あざとなる。一方、 渋谷上広町の残部と麻布広町の大部分は東京市麻布区に編入され、1891年に麻布区の渋谷上広町は麻布広町に併合された。また1911年に麻布区に新広町が起立するが、この範囲は天根県寺,寺橋から麻布十番に近い位置の端までの古川両岸の地域で本来の広場とは別物である。ただし、 麻ザブ広町の住人の手により起立した町と言われ、地盤も麻ザブ広町の続き番号となっていた。なお、渋谷町は1928年に町内の11大技を廃止して新たに66町を設置したが、広の名前は新設の元広町が受け継いだ。このため、住居表示実施以前は、現在の渋谷区広5丁目付近が元広町。 現在の港区南麻布5丁目付近が広尾町であった。港区南麻布4丁目に広尾神社がある。1966年7月1日に住居表示が実施された。明治や広尾ストア等が入る広尾プラザや都営広尾5丁目アパートのある広尾5丁目から都立広尾病院や慶応幼稚舎のある恵比寿2丁目にかけての平坦地一帯は、 かつてつくしがたくさん生えていたことから、つくしが原と呼ばれ、江戸時代には、江戸名所図の差し絵にも見られるように庶民の遊歩散策の場所となっていた。現在、広5丁目の商店街となっているあたりの町は、聖徳三年に町並み地となり町方支配となった。町は1945年のアメリカ軍による東京大空襲でも被災を免れて明治、対象の建物が多く立ち、 近年まで昔の面影が残されていた。つくしが、腹の中心にあたる外苑西通り、天根源寺交差点近くに立つ都営広五丁目アパートの場所には、かつて都電の車庫が置かれていた。日本大学教授、井上定造は、自身の著書、一経済学との断層の中で、広場内の貧民部落を指摘している。以下、南麻布や元麻布、 西麻布などに点在している。2017年12月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。区立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。港区南麻布との境界上に東京メトロ、日比谷線広尾駅がある。1丁目と東京都道416号古川橋、二子玉川線沿いの2丁目、そして境界部分の3丁目は、 日比谷線及び JR 線の恵比寿駅が最寄り駅となる。道路は地域南部を明治通りが横断している。東の南麻布との境界の一部は東京都道418号北品川四ツ谷線。首都高速道路は3号渋谷線高木町で入り口が最寄りとなる。ありがとうございます。